今から10年前、平成22年10月に開校したのが荒川コミュニティカレッジ、略してコミカレです。ここは大人が地域活動に必要な知識やノウハウを学ぶ場として荒川区が運営している地域大学です。荒川区では区民の皆さんが安全安心に暮らすことができる笑顔あふれる地域社会を目指し、人と人とのつながりを大切にした温かい地域社会づくりを積極的に進めています。地域活動の担い手となる人材の育成が不可欠と考え、地域社会での自主的な活動に向けた学びの場としてコミカレが平成22年10月に開校しました。地域とのつながりが薄れつつある現代、それでも荒川区は120もの町会組織があるなど、地域での人と人とのつながりを大切にしています。地域活動とは、自分の経験や好きなことを生かして町を今まで以上に住みやすく活気のある地域に変えていく活動だと私たちは考えています。コミカレを卒業された修了生は現在までに300名を超え、修了生が新たに立ち上げた地域活動団体は40団体以上あります。修了生の今を取材すると、特技を生かした地域活動を続けていました。健康に関心がありまして、で私がまず健康になり仲間を増やし、で 区民全体もね、幸せになればいいかなと。川から、荒川区を見たり、川の水を見てもらって、そのためにはなんかボートを作ろうと。健康、そしてボート作り、バラエティに富んだ地域活動が展開されています。さらにボランティア活動を推進する団体も。荒川コミュニティカレッジの修了生の方々には地域の活動を本当にご尽力をいただいておりまして、荒川区社会福祉協議会としても非常に、心強く思っております。大人のための学びの場、コミカレ。今回の特集ではコミカレ10年の歴史を振り返るとともに、修了生の地域に貢献した活動の様子もご紹介します。サンパール荒川6階、ここがコミカレの拠点です。事務局の金子さんが案内してくれました。こちらが事務局です。事務局には事務員と社会教育専門職員がいます。社会教育専門職員が中心となって学習プログラムを考え、受講生・修了生の活動のバックアップをしています。こちらが研修室です。大学の先生や専門知識のある講師、活動実践者を招き講座を開催しています。現在は新型コロナウイルスの影響でオンラインを使用した講座も実施しています。コミカレは毎年開催するコースが変わりますが、令和元年度は1年間学ぶ平日の荒川まちづくりコースと土曜のクリエイティブコースがあり、月2回程度必修講座を実施しました。この他に随時開催の選択講座や公開講座があり、学びを深めています。講師は大学教授や地域で活動している方などです。座学だけでなく、町に出るフィールドワークや東京都立大学と連携したより専門的な講座が人気を集めています。講座内容はニーズに合わせて毎年テーマを変えて実施しています。今年度の健康・福祉をテーマにした内容は人気が高いです。コミカレでは受講生一人一人の思いを大切にしながら、話をしたり聞いたりすることや、お互いに意見を出し合って事業づくりをするグループワークを学習プログラムで組んでいます。単に知識を増やすだけではなく、体験や実践を通して学ぶことで地域活動で役立つ企画力、ファシリテーション力、調整力などの力をつけることができます。それでは
コミカレ10年の歴史をプレイバック。平成22年10月、85人の新入生を迎え、コミカレがスタートしました。開校から1年、学んだ成果を発表する学園祭が開催されました。荒川入門コース、地域活動パワーアップコースの皆さんによる発表が行われました。実行委員長は1期生の脇田さんです。まあ、正直言ってちょっと手探りでね、内緒初めてだからみんなどうやっていいか分かんないかったんですけれど、まあ、あのみんな、ね、熱心にやりだしたらどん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 集まって進んだから、まあ、よかったなと思ってます、はい。一般の方も受講できる公開講座、ミャンマーで医療活動や地域支援を行う医師による講演や、俳句の町荒川の紹介など、バラエティに富んだ講座が開催されました。第6期荒川まちづくり学科と第7期クリエイティブコースの32人が修了式を迎えました。修了証書の授与や今後の抱負が述べられ、新たな地域活動に向けて一歩を踏み出しました。開校から9年、荒川区について学びたい、地域活動を始めたいという意気込みを持つ41人が新たに入学しました。9回目となる学園祭では、在校生の成果発表だけでなく修了生の活動も紹介、地域の方も参加できる楽しいイベントが企画され、多くの方でにぎわいました。こんにちは荒川区では、コミカレ事務局をゲストに迎え、入学案内をたびたび行ってきました。番組の中で修了生にコミカレの魅力を伺っていました。友人も知人もない中引っ越してきて、お友達がたくさんできたということと、あとこんな活動があるということを知って、それをまた自分で皆さんにお知らせしていくということがとっても良かったと思っています。コミカレで勉強になったなという思うのは、やはり年代の違う人との交流というものがやはり一番かと思います。やはり普段自分の身の回りを見ると同じような年代の人が多いんですけども、ここに来ると各年代、若い人から我々の年配までの人たちが集いますので、その中ではいろんな話題が出まして、常日頃自分で考えてない話が出てきたり、戸惑うこともありますけれども、なかなか面白いなと思います。コミカレの修了生はこの10年で323人、今では荒川の地域活動を支える重要な担い手となっています。活動内容は健康福祉、まちづくり、子育て、芸術など様々。今回3つの団体が番組の取材に協力してくれました。地域で生き生きと暮らすため、健康について学び合う会、荒川の健康寿命を伸ばす会。新型コロナウイルスの影響で活動を休止していましたが、この日6ヶ月ぶりに会員が集まりました。会長の金宮さんは、自粛期間中発酵食品の栄養価に注目し、発酵食品ソムリエの資格を取得しました。この日は発酵食品についての勉強会や、今後どのように活動の幅を広げていくか話し合いが行われていました。お年寄りが外出を控えることによって体力が低下し、健康と要介護の中間の状態、
フレイルが社会問題になっています。荒川の健康寿命を延ばす会では、コロナ禍だからこそ進めたい活動があるといいます。これからは、要介護にならず元気でね、過ごしたいと、これが何よりですね。まあ、ということで、要介護にならないためのフレイル予防、フレイル予防を注目し、フレイル予防を学んで、知識として学んで、それを実践しながら、健康寿命を延ばし、人生100年時代を生き生きと元気よく過ごしたいと思います。いつまでも自分が元気でいないとボランティアもできないので、それで少しでもお返しができたらいいなと思ってます。続いてご紹介するのが健康カフェコミカレ。コミカレ2期生が中心となって活動を始めた団体です。現在、荒川区社会福祉協議会が運営するふれあい生き生きサロンの一つとして活動しています。外出機会の少ないお年寄りが楽しく健康づくりができるように、落語会や体操、脳トレなど会員の特技を生かしたプログラムを考えています。しばらく活動を自粛していましたが、7月下旬から会を再開することができました。それぞれの人たちのコミュニケーションが取れるっていうことが一番いいことじゃないかなと思う。まあ、聞く方も喋る方も人の顔を見ながら喋れるっていうのは一番いいことじゃないかなと思います。運営母体の荒川区社会福祉協議会も健康カフェコミカレの活動に期待を寄せています。健康カフェコミカレも、荒川コミュニティカレッジの修了生の方々が立ち上げてくださったんですけれども、その大元となる、荒川コミュニティカレッジ自体が10周年を迎えられたということで、本当にありがたいなというふうに思っております。社会福祉協議会も、地域で、そういう活動が展開していくときに、地盤固めですね、そういったところで応援できるように、一緒に取り組んでいけたらいいなというふうに思っております。最後にご紹介するのは、川に関する絵本作りをきっかけに集まった団体、川は友達。隅田川の魅力を発信しようと、これまで水質検査などを行ってきました。この日、取材に伺うと、あるプロジェクトに向けて動き始めていました。今日はいよいよね、クラウドファンディング、お金を集めて真剣にこれに挑戦しようということで。机の上に置かれていたのはボートの模型。代表の脇田さんにお話を伺ってみると、要するに隅田川に出てもらおうと、川べりに出てもらう、それからできれば川にボートででも乗って、川から荒川区を見たり、川の水を見てもらって、そういうことをやっていきたいなと。でそのためにはなんかボートを作ろうと、こういうことでですね、今ボート作りを考えてるんですけど、そのお金がちょっとかかるん で自分たちだけでやるよりもいろんな人に声をかけて、PR していった方が事前の PR になりますし、ということで今流行りのクラウドファンディングをやっていこうということで。ボートを作る一大プロジェクト、さらにボート作りにかかる費用30万円の資金を集めるというのです。荒川区にとってこの隅田川というのが環境問題を含めて一番重要な資産だなと、財産だなと。だからこの隅田川をもう一度、あんまりちょっとみんな頭から忘れられてるんで、それを復活させていきたいなと。
こういうことが目的です。ボートを中心に作るのはかつて船作りの仕事をしていたという修了生の森田さん。これは10分の1のスケール の、 骨組みで、実際に作るとき作ってるうちに多少こうした方がいいなっていうところもできると思いますけども、ほぼ同じ格好で作りたいと思います。この日ようやくボート作りの支援金を10月中旬から集めることが決定しました。ワクワクするなんか楽しみな感じがして、どんなようになるんだろうなというのが非常に楽しみにしています。それに書かれるってことがちょっと、より一層楽しいですね、はい。9月5日新型コロナウイルスのため4月開校予定だった第10期が5ヶ月遅れて始まりました。これまでは2週に1回集まって学習を進めてきたコミカレ、今期は3密を回避するためにオンライン講座を取り入れることも発表されました。皆さん大勢いらっしゃいましたので士気も上がりましたし、これから有意義な時間が持てるかと思うとやっぱりちょっとワクワクした気持ちになるかと思います。32人の新たな仲間と共に10周年を迎えたコミカレ、今後のコミカレについて伺いました。今期はコロナの影響でオンライン講座など今までにない取り組みを実施しています。事務局では障害学習や社会教育に精通している講師の先生方にご相談しながらウィズコロナの新たな学習方法を模索しています。コロナ禍だからこそ欲しい情報を取得したり判断したりする学習活動や地域で助け合えるつながりづくりが必要とされると考えています。コミカレはこれからも地域活動を始めるきっかけづくりとともに人と人とのつながりを作る場でありたいと思っています。今回の取材で出会った修了生の皆さん、最後になぜ地域活動を続けられるのか聞いてみました。多分楽しいからじゃないかと思います。そういうことは好きなんですね。要するに荒川区は大好きですね。生まれも育ちも荒川区なんで。荒川区のいいところは下町なんで誰でもすぐに友達になれるってことが一番いいんじゃないかなと思います。荒川大好きな仲間たちが集うコミカレ、今の時代だからこそ人と人との温かいつながりが求められているのではないでしょうか。荒川コミュニティカレッジのますますの発展を期待しています。以上、特集でした。